今回はですね、2週間で体重を5キロ減らしましょう。どんな方法で？さあ、それはこんな方法で。こちらの5本、空腹こそ最強の薬という本なんですけども、こちらの5本の中ではですね、どういう方法かっていうと、1日の食事、ね、3食とってますけども、そうじゃないと、16時間の空腹を作りましょうって言ってるんですね。まあ、言ったら1日2食になるわけです。さあ、この1日2食と、それから軽い運動、そしてなるべく、まあ、白米やお砂糖、それから小麦類、ね、小麦粉類、そういうものを控えて、まあ、糖質をなるべく減らしていきましょう。この3つの方法で2週間で5キロ減らした方もいますという5本。これをですね、私が実際に身をもって検証していきましょうということでございます。頑張りますというね。じゃあ頑張る私は実際今何キロなの？いや、それまた言うっていうね、言っちゃいます。すいません。68.2です。さっき測りました。ドスコイでございます。で、体脂肪はですね、40.5、これはグラムに直すと、27.6キロかな。まあ結構いってますよね。もう半分以上ね、5割よりも届かないけど、すごいことになってます。さあ、じゃあなぜ痩せたいのか。もちろん見た目もありますけれども、まあやっぱりこれだけね、肥満がなってしまいますと、まあ成人病、まあ病気ですよね。これを引き起こしやすくなりますし、健康、それからまあ若々しい細胞を取り戻すという、こういう目的でですね、やっぱりこの方法でまあ痩せて、そしてこれを検証していきたいということでございます。さあ、じゃあどういう方法でやっていくのか、ちょっと具体的におさらいというかね、初めての方は初めてですけど、ちょっとこちらご覧ください。これはですね、まあ右側に、まあ、アイスバーグ理論というものをね、こう照らし合わせながら、この5本を紹介すると分かりやすいかなというふうに、この表を、考えまして、これを作りました。さあ、これはですね、まあ、目的はね、一番上ね、2週間で5キロ減らしたいということなんですね。じゃあどのようにっていうことになるとですね、まあ、価値観、思考、行動、スキルとありますけれども、まあ具体的には前の動画をちょっとね、見ていただきたいと思うんですが、下から2番目の思考という考え方ですね。どういう方法でということなんですが、これは1日3食は体にいいは、間違いだったね。これどういうことかというと、食べ過ぎですよっていうことですね。1日2食で十分とは言ってないですけれども、1日16時間空けるということは、結果1日2食になりますね。それからもう一つ、空腹を作り出すことは体を蘇らせる食事法ですよ。これどういうことかというとですね、オートファジー食事ね、オートファジーなんですよ。で、オートファジーって一体どういうことかっていうとですね、16時間食べ物が体の中に入らないとなるとですね、細胞がですね、あれ？食べ物来ないぞってなるんですね。あれ、タンパク質作り出さなきゃってなるらしいんです。そうするとですね、体内ので残ってるその古いタンパク質とかね、ちょっともう傷んでるものとか、タンパク質を寄せ集めてね、タンパク質作るぞーっていうね、危機感から細胞が活性化するらしいんですね。うーってね、こうサボってた細胞が、おいおい、危機感だよ、働かなきゃって感じで、こうね、ああ、やるぞ、やるぞって活性化するらしいんですよ。そうするとですね、その活性化することによって、その溜まってた老廃物もね、体外に出るようになったり、あるいはその活性化しますから、新しいタンパク質を体内で作り出したり、これがオートファジーっていうものなんですよね。で、このオートファジーを利用して、そしてこのね、若々しさを体内からっていうことなんですけども、ね、これ16時間経たないとオートファジー機能っていうのは働き出さないそうなんですよ。じゃあ具体的に私はどうしていくかってことをお伝えしたいと思うんですけども、まあ16時間空けるということなんですが、これね、24時間の中で16時間空けるってなかなかどうしようってなるんですよね。まあこちらの5本の中に例題ね、例、こういうパターンはどうですかって出てるんですけども、皆さんそれぞれね、生活パターンがありますから、うん、これじゃちょっと厳しいかなと。で、それぞれまあカスタマイズしていいわけです、16時間空ければ。じゃあ私はどうしたかというと、こちらです。ドゥドゥン。夜の8時に食べて、そしてまあ寝ますね。そして朝ごはんを抜いて、次の日の昼12時に食べるといいですか。
昼の12時に食べて、そしてずっと過ごして夜の8時に食べる。ね。そして、まあ夜寝て、で朝ごはん食べずに次の日の昼食べる。このサイクルです。ね、16時間空きますよね。このサイクルで頑張ろうと思ってます。でですね、どうしてもこの16時間、きついぞっていう時はですね、ナッツ類 OK っすよって言ってます。ナッツね、ナッツ類。あるいはですね、ヨーグルト、ね、あるいは生野菜、あるいはチーズ、OK っすって言ってます、こちらの本でね。まあそういうふうにちょこちょこね、まあ食べ過ぎは良くないですよ。ちょっとこうつまんでどうしても我慢できない時は。まあそういうふうにして16時間空腹作り出しましょうということです。さあ、それから次の軽い運動をしましょうってね。これ本当軽い運動でいいと書いてありますけども、私はこのようにします。ドゥドゥン。はい。まず、3種類やろうと思ってるんです。もう、コロコロ。これね、コロコロちゃんをですね、コロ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 。あまり無理しないで、10回を3セットです。それから次にですね、この両足下ろし腹筋。これは何かっていうと、こうね、仰向けに寝て、両足を揃えて、まあ、天高く足をまっすぐ伸ばして、それを下ろす、また高く伸ばす、下ろすね。これをですね10回3セット。それからですねスクワットですね。スクワットこう、まあ、あんまり腰とね膝無理しないように、まあ、できるところまでの高さまで下ろして、これを10回3セットです。まあ、なぜ運動するかというとですね、やっぱり食べ物だけで痩せようとするとやっぱり筋力が落ちてしまうんですよね。で、筋力が落ちるということは基礎代謝ね、やっぱりその筋力で基礎代謝っていうのはこう、なんでしょう、基礎代謝を上げたり下げたりというのは筋肉が必要なんですよね。だ、筋肉が衰えてしまっては元も子もありませんので、軽くていいと。まあここの本の中では階段の上り下りとかでもいいですよって書いてあるんですけども、まあご自分が、あ、もう大丈夫、これぐらいかなっていう程度の軽い運動でいいということですので、私はこれを選びました、3種類ね。それから、まあ、さっき言ったものを極力控えるということでございます。ね。まあ、これからですね、まあ、体重も毎日測っていって、その変化をずっと数値で見ていただきますし、それから食べたものも写真に撮ってですね、まあ、今日こういうもの食べました。ね。まあ、なるべくそうするとですね、加工食品っていうのは、まあ、減っていくと思う。まあ、減っていくとかほとんど食べないんじゃないですかね。やっぱりその、お豆腐とか、ささみとか、そういう健康的なものをちゃちゃっと作って、まあ、食べていくってことになると思います。まあ、そうした写真を毎回上げていきます。それからですね、そうした生活をしているとですね、いろいろ気づきもあると思うんですよね。いや、これ16時間って始めてみましたけども、きついです。じゃあ、その時どうしようかと。ね、さっきナッツ類 OK ですって言いましたけども、ナッツってもともとカロリーすごく高いですからね。それだってこのナッツね、一袋全部一食分食べちゃしょうがないんで、それはもう例えば小分けにしてね、バッグに入れて、ちょっともう、ちょっとつまんでこう、空腹をね、紛らわせるとか、あるいはね、ちょっと考えてるのは、もうちょっと空腹でもうやばいです。もう我慢できませんって時もなんかこう、上り下りのね、こう踏み台昇降みたいなのしてみようかなって、そういうなんか方法もあるらしいんですよね、別にね。だからそういうなんかこう自分なりにこうしてみましたっていうね、報告もできると思いますので、まあそういった数値、それから食べ物の写真の他に自分の体感ですね、そういうこともご報告していけると思います。まあこんな感じでですね、2週間でマイナス5キロ目指しますよということで、ぜひですね、前の動画もしお時間あればぜひ見ていただきたいですし、一緒にやりましょうという気持ちでいますので、一緒にぜひ頑張りましょうっていう感じです。じゃあ今日これからで、これからお昼を食べて、そして夜8時に食べて、そして16時間空けて、また体重を測定するってね、これを繰り返していきたいと思いますので、頑張りますので、ぜひ応援してください、ご覧になってください。今日はこんな感じでございました。チャンネル登録、そしてグーボタンはお願いします。ありがとうございました。